Okay, what's up, everybody? Back with part two. 戻ってこられたのか。 Sorry, we're back with part two of Sword Art Online. This is the first game, Hollow Fragment. 天意門の設定は、よし、あそこにも行けるみたいだ。あそこはホローエリアというんだな。フィリアはそう呼んでいた。フィリア、いろいろと事情があるようだけど、PK をするような子には見えなかった。彼女は一体何者なんだ。キリト君、キリトさん、よかった。リーファにシリカ、どうしたんだ二人とも、そんなに血相変えて。キリトさんの位置情報が長時間ロストしたから、私よかった。私てっきり、そんなの生命の日を確認すれば死んでないってわかるだろう。あ、でそうか、今確認できないんだった。ってことはこの後は。やっぱりアスナも来たのか。大丈夫だったの？落ち着けアスナ。よかった。なんか胸騒ぎがしてキリト君を探してたんだよ。こんなに長い間誰にも連絡がないなんて、丸一日ロストしてたんだよ。メッセージだってみんなで送ったんだから。あ、そういえば、もうキリト君のバカ。おい、泣くなよアスナ。あ、ユイな、ユイからもアスナに何か。パパ。はい。今回はパパが悪いです。ママはずっと泣くのを我慢してパパを探していたんですよ。それなのにパパは。あ、ごめん。ママにちゃんと謝ってください。すまなかったよアスナ。事情はちゃんと説明するから。本当？もちろんだよ。ほら、とりあえず宿に戻ろう。おい、アスナ、ここは街中で。パパ。はい。すみません、このまま行きます。はあ、結局アスナさんか。でも無事に見つかってよかったです。それはそうだけどね。でもやっぱり仕方ないですよ、今回だけは。心配ばっかりさせるんだから、キリト君は。キリトさんにはきっと事情があって、詳しいお話を聞いてみないと。シリカちゃんは甘いよ、もっとガツンと言ってやらないと。あ、帰ってきた。ただいま。だから言ったでしょ、どうせその辺りをフラフラしているだけでそのうち帰ってくるって。いや、フラフラしていたわけじゃん。アスナもみんなも心配しすぎなのよ。だってキリト君が。ああ、もう無事に見つかったんだからもう泣かないの。キリト、アスナにちゃんと謝ったんでしょうね。謝ったよ。まったく、アスナをほったらかしてどこかに行っちゃうなんてさ。だからそれは不可抗力だったんだって。不可抗力？そうなんだ、ダンジョン探索していたら突然転移させられて。そんなことってあるの？
強制転移ね。もしかして私やリーファと同じ現象なの？それって別の世界に飛ばされたってこと？ Okay, let me just stop it here to explain for anybody who doesn't watch、or hasn't watched Sword Art Online or might be confused by this. These two were not actually in the first、story arc of Sword Art Online. They never had been to this world. And、Leafa on the right, that is Kirito's, like, I guess, half-sister. And she was actually、in the second story arc. But、since this is supposed to be a continuation of the first one, it was kind of like, I guess they kind of forced both of these characters into it.、Shinon, on the left, she was originally、in the third story arc in a different,、I guess, game, MMORPG,、Gungale World. And so both of these, for this game, they were transported in, or like, just like,showed up in here. And I think they explain that later, but just, you know, if anybody's confused by that, why they're in here, then okay, anyway, back to the thing. And I'm not reading where they have voices because I like their voices, so, and I don't want to like talk over it. So that's it. いや、俺が飛ばされた先は間違いなく SAO の一部だった。ただ隠しエリアみたいなところなんだよ。隠しエリア？そんなものがこの世界にあるの？ああ、通常のアインクラッドの各層とは違う感じだった。モンスターも強いのが多いみたいだし、高難度エリアって感じだな。高難度エリア？運もあるけれど、強いモンスターを倒せば強い装備やレアアイテムが手に入る可能性が高い。だからホローエリアを探索してみようと思うんだ。でもそんなエリアが丸々未発見で残されているなんてことがあるのかしら。ねえ、ゆいちゃん、ゆいちゃんなら何かわかる？確かにアインクラッドには様々な事情で一般のプレイヤーには公開されていないエリアがあります。でもそれはゲーム開始時に封鎖され、誰もアクセスできないようになっています。プレイヤーが非公開エリアに入る手段はないんだな。はい、ですが今はカーディナルシステムが不安定になっています。それを考えると絶対にないとは言い切れません。そうなんだ、ありがとうゆいちゃん。いいえ、現在の稼働状況などが分かれば良いのですが。いや、今の説明で十分だよゆい。パパのお役に立てたなら嬉しいです。ねえゆいちゃん、さっきキリトが言っていたように、そこって新しい素材アイテムとかあったりするのかな？可能性はあると思います。そうか、まだ見ぬレア素材、新しいスキル。Okay, she makes、swords and armor and stuff. Well, not just swords, but like weapons and armor. So she's more interested in like the materials being found there. So that's why she's all getting all happy and stuff. だったらピネのパワーアップも。That's Pina. That is Silica's friend, or... Yeah, I don't know what it is. My weapons will be stronger. Me too. Wait, everyone! Are you going to go to the store? It's fine, I'm going to go home and get back to the store. But... なんか引っかかるのよね。高難度エリアで手に入るアイテムでみんなを強化できれば、
この先の攻略だって楽になるだろ。そうすれば百層クリアだって現実味を帯びてくれ。 See, this is what I was talking about the last time. Since this is like a alternate version of it, they think that if they can clear the 100th floor in this game, then they'll actually be able to get out. Because anybody who hasn't watched Sword Art Online, just to kind of like the background of it, they're all stuck in this virtual world and inside of this game, this MMORPG, and their real bodies are out in the real world. But if they die in this game, then they die, like in real life. Not technically, because it shoots an electrical impulse and it's basically brain dead. So there's that. So their whole goal is to try to get out of the game, which they think that they can do by clearing the 100th floor. それは確かにそうね。なら私も行くわ。キリト君だけを行かせるわけにはいかないもの。Oops. もしかして。Okay, he just said that he had met somebody over there. He wasn't actually alone while he was doing this. There was actually somebody that he had like met and been exploring with. And Asuna right here is his girlfriend. Well, technically. Although there it's for this game it's kind of a loose interpretation of girlfriend. Because you can, like, you know, develop relationships with other characters. So, anyways, okay. I didn't mean to skip that last part, though. And all these other girls are kind of, like, in love with him, essentially. Kind of like a harem. A harem anime. Except for her, because she's like kind of tsundere. She's like, I don't like you. But she's like, I'm disgusted by you. Okay. Papa, その人って... And her, also. That's like his daughter, kind of him and Asuna. もしかしなくても、女の人よね? Bingo, got in one. よくわかったな。フィリアってこと向こうで知り合ったんだ。He's kind of clueless when it comes to this kind of stuff. ほらね。フラフラしていただけじゃなくて、女の子を口説いてたんだ。口説くとか、そういうんじゃないよ。Not on purpose. どうだか。どうせ。He was dragging some flags. 力になってやりたいんだ。とか言ってきたんでしょ。キリト君、私が泣くほど心配して必死に探していた時に女の子と。待て待て、たまたまだって。たまたま向こうに行ったら女の子がいて、スカルリーパーとか出てきたから一緒に戦っただけだよ。キリト君のバカ。知らない。勘弁してくれよ。自業自得。でもまあ何かあっても黒の剣士様がいることだし、探索には行こうよ。 OK, Kirito, his nickname is the Black Swordsman, because he's like the best swordsman in thisgame, basically, in the world of the game, and he's the only one that can use two swords at the same time. Dual wielder, basically. 同感だわ。この世界にいつまでもいるわけにいかないもの。あ、私も行きたいです。キリトさんと一緒ならきっと強くなれます。よし、決まりだな。でも今日はやめておいてね。あ、どうしてだ。さっきスカルリーパーと戦ったとか言っていたでしょ。今日はゆっくり休みなさい。
いやでも HP は全開してるし。パパ、今日はママのそばにいてあげてください。あ、そうだな。じゃあ明日からにしよう。Okay, hopefully that was all the talking. Do you want to think back on what happened in Ankrad? Yeah, let's do it. It's kind of like a recap. 悪いが、一つだけ頼みがある。何かな？簡単に負けるつもりはないが、もし俺が死んだら、しばらくでいい。アスナが自殺できないように計らってほしい。おう？よかろう？キリト君、ダメだよ！純な殺し合いだ。そうだ、俺はこの男を殺す。暴れてるのか。アスナ、バカバカバカ、本当よかった。ごめんアスナ、でも生きてるよ俺。よかったキリト君、生きてる、本当によかった。カヤバ、ヒースクリフは？見当たらないよ。そうか、俺はあいつを倒したのか。おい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 、やったじゃねえかキリノジ。 Yeah, it's Kirito's friend, Klein, one of the only male characters actually in the anime besides KiritoLike the main characters. Klein. What are you doing? I defeated him, last boss. You won! He's not part of the harem. Don't worry. Oh! Oh! Did you really do it? Is this clear?
どうなんだ。俺は見た、倒したの。勝っただろこれ。そうだよ、これで俺たちは解放されるぞ。勝った、勝ったんだよ、終わったんだ。そうか、俺はあいつを。キリト君、よかった。アスナ。お二人さん、見つめ合うのはエンディングテーマが流れてからにしてもらえますかね。見せつけんなよな、ご両人。羨ましいな、この。あのな。茶化さないでよ、みんな。いいさ、見てろよ。俺だってリアルに戻ったら彼女を作って幸せになってやるからな。ところでキリト。ん？俺たちいつ戻るんだ？現実によ。いつって、それは。ヒースクリフは倒したんだよな。それで終わりじゃねえのか？ヒースクリフ。いや、カヤバーキヒコは、自分を倒せばゲームはクリアされて、全プレイヤーが解放されると、間違いなく宣言した。私も、そう言ってたの聞いてたよ。けど、何も起こらない。何か嫌な感じがするね。じゃあなんで終わらないんだよ。本当は元に戻る方法なんてないんじゃねえのか。いや、ヒースクリフ、カヤバはそんな嘘をつきはしないはずだ。ならなぜクリアにならない。他に条件があるのか。キリト、俺たちはこれからどうすりゃいいんだよ。俺にもわからない。確かなのは、このゲームは今も動き続けてるってことだけだ。そんな、私たちはまだ戦わなきゃならないの。おいおい、マジかよ。キリト、先に進む扉が開いたぞ。76層へと進む扉。進むか。キリト君。キリト。ゲームが終わらない以上、今は先に進むしかないか。行こう、76層へ。Okay, so that was in the past. That was like a flashback. この世界は現実のものではない。ソードアートオンライン、VRMMORPG と呼ばれるそのゲームは、ナーブギアのソフトとして2022年に発売された。ナーブギアは脳に直接信号を送ることで、プレイヤーの五感すべてにアクセスすることができる新世代のゲームハード。それは完全なる仮想空間の実現。自分自身がゲームの世界へ丸ごと入り込むような体験に多くのゲーマーが魅了された。ナーブギアのキラータイトルとして期待されていた SAO は、初回ロットがわずか1万本ということもあり、即時完売。正式サービス開始とともに、ゲームの中に飛び込んだプレイヤーたちは、これから始まる冒険に心を躍らせた。しかし、そんな気持ちを一転する出来事が起こる。ゲームを開始してほどなく、プレイヤーたちはゲームを終了させるログアウトボタンがメニューから消えていることに気づく。不穏な空気が次第に流れ始めた時、およそ1万人のプレイヤーたちの前に突如巨大な赤いローブのアバターが現れた。そのアバターは自身をカヤバ・アキヒコと名乗り、この世界をコントロールできる唯一の存在であると言った。アバターが名乗ったカヤバ・アキヒコという男こそ、この SAO の開発ディレクターであり、さらにはナーブギアの基礎設計者でもある。
カヤバはプレイヤーたちに話を続けた。ログアウトのボタンが消えていることは不具合ではなく、このゲーム本来の仕様であるということ。さらにゲーム外部の人間がゲームを停止させたり解除させることもありえないという説明がなされた。つまり全てのプレイヤーはこの SAO という仮想空間から出ることができないということになる。そしてカヤバからこのゲームの最も重要なルールが告げられる。外部からの強制的なゲーム停止の試み、またはゲーム中にプレイヤーのヒットポイントがゼロになった時、ナーブギアより発せられる高出力マイクロウェーブが脳を焼き、プレイヤーの生命活動を停止させる。無事にゲームから脱出するにはこのゲームをクリアする以外に方法はない。カヤバの話に唖然とする者、悲鳴を上げる者、泣き崩れる者、まさにこの SAO というゲームがデスゲームへと変貌した瞬間だった。デスゲームの攻略、命がけとなるこのゲームの攻略は攻略組と呼ばれる戦闘経験に長けたプレイヤーたちが行っている。ゲーム開始時にいたおよそ1万人のプレイヤーはその数を約6000人まで減らし、 SAO の舞台であるアインクラッド、その全部で100層あるフロアのうち第75層までを攻略していた。しかし第75層の攻略で多くの犠牲が出てしまう。攻略を終えた時、失った犠牲者の数に生き残ったみんなが絶望した。ただ一人を除いて、ヒースクリフ、最強クラスのプレイヤーギルド血明騎士団のギルドマスターである。プレイヤー離れした強さを持つその男こそ SAO という世界を作りデスゲームを始めた張本人、カヤバ明彦だった。正体を明かしたカヤバはこの場で自分に勝つことができれば全プレイヤーの解放を約束し、決闘を行い敗れた。ゲームマスターであり創造主たるヒースクリフ、カヤバ明彦を打ち破ったのだから、このゲームも終焉を迎えると思われたのだが、いまだ目の前に広がる仮想空間の世界、ログアウトされない現状に不安を抱えたまま次なる層第76層へ進んでいく。2024年11月7日、この仮想現実の世界に閉じ込められてからちょうど2年が経過した時のことだった。第76層へと進んだ俺たち攻略組はある異変に気づいた。ここが76層か。75層の階段を登ったらログアウトできるかもなんてちょっと期待したんだけどな。ん？なんだこれ。どうした？なんか俺のアイテムの名前が文字化けしちまってんだよ。どうなってんだこりゃ。俺もキリト君、おかしくなっているのアイテムの名前だけじゃないよ。なんだこりゃ。俺様がひしこいて鍛え上げたスキルデータが。俺のスキルも何個かロストしてるな。スキルはいくつか消えたりしているけど、レベルの方はなんとか無事みたい。おい、こっちでも問題発生だ。転移結晶の動きが普通じゃなくなってるらしい。エギル、状況を教えてくれ。何でも下の層に転移できなくなってるみたいだ。これからどうなっちゃうの。みんな聞いてくれ。このまま待っててもどうやら無駄みたいだ。ゲームシステムが不安定だし仮想にも戻れない。
これ以上致命的な不具合が出る前に先に進むべきだと俺は思う。そうだよね。私たちの目的は SAO をクリアして現実に戻ることなんだから。みんなクリアを目指そうよ。おおう。そうだ、やれる。まだやれるぞ。一層から始まってここまで来たんだ。やってやろうぜ。俺たち攻略組の目標はこのゲームを攻略することだ。おお。行こう、百草に。おお。そして俺たち攻略組は百草攻略の決意を新たにしたんだ。76層で起きたのは悪いことばかりじゃない。思いがけない再会と新たな出会いが待っていた。なんだ、文字化けしたアイテムが光ってる。よし、オブジェクト化してみるか。やっと外に出られました。ゆい、ゆいちゃん、本当にゆいちゃんなの？パパ、ママ、お久しぶりです。ああ、よかった。二人とも無事だったみたいね。リズ、どうして来ちゃったの？どうして来ちゃったのって、そんな言い方はないでしょ？落ち着いて聞いてね、リズ。実は、もうリズは75層以下に戻れないのよ。テイン、リンダース。なんだ、驚かせないでよ。ちゃんとゲートは動くじゃない。あれ、ここはこういうことなの。下の層には戻れないのよ。She'd actually, she owned a weapon and armor shop on the lower levels, so she just lost her business. 戻れないのは辛いだろうけど、この76層にもきっといいところはあるはずだぞ。何よ、いいところって。例えば、上層なだけあって、下にはないレアな金属もたくさんあるだろうしな。それに火事に関係するクエストだって発生するかもしれないじゃないか。確かに最前線だもんね。ドロップアイテムも最初アイテムも仮想とは段違いか。ありがとう、アスタ、キリト。早速リズベット武具店2号店となる場所を探しに行ってくるわ。お前、ひょっとしてピナか？ピナー、勝手に先行っちゃ。キリトさんってシリカまで。お久しぶりです、キリトさん。どうして。噂で聞いたんです、最前線で何か事件が起きたらしいって。最前線にはキリトさんがいますから。だから私、いても立ってもいられなくなって。それで、でもお元気そうで安心しました。私、キリトさんのお手伝いします。ご迷惑をおかけしちゃうかもですけど、でも精一杯頑張りますから。あそこ、やっと会えた、お兄ちゃん。あ、
そう、キリガヤスグハ、やっと信じてくれた。今はリーファだよ、私のアバターネーム。そういうわけだから、私も今日からこのゲームのプレイヤーだよ、よろしくね。リーファちゃん、よろしく。それじゃあ町に戻ろうか。キリト君、あれ、間に合え。ナイスキャッチ。私、ここに来た前後のこと全然覚えてなくて、空から落ちてきたなんて言われても、はい、そうですかって納得なんてできるわけがない。右手をこう、何これ、シノン、多分それが名前みたい。こうして心強い仲間が加わり、76層の攻略を始めようとした矢先に、俺はホローエリアに迷い込んでしまったんだ。よう。Yo, you're finally awake. Yeah, morning, Angel. Anyways, Greedo, about yesterday's talk. 相変わらずトラブルに巻き込まれる体質だな、キリトは。ヘギル、聞いてたのか。ここは俺の店だぞ。しかし面白い情報だな、ホローエリアか。隠しエリアとかそういうところには大抵お宝がごっそり眠っているもんだ。もしそうならアインクラッドの攻略も少しは楽になるかもな。もう何人かは向こうに行ってるんだろ。だったら俺たちも負けてられないぜ。俺も早く行きたいところなんだけど、まあ今日はやめておこう。なんだよ、だらしねえな。でもアクティベートはしてあるんだろ。ああ、さっき済ませた。だったら何人か集めて早速乗り込んでみるか。気をつけろよ、俺が行った時はいきなりスカルリーパーが出たからな。ステータスはだいぶ弱くなっていたから二人で仕留められたけど、強敵だぞ。おいおい、マジか。まあ今日のところはちょっと覗くだけにしておくわ。ああ、マップデータもないし、じっくり攻略した方がいいだろうからな。あ、それじゃあ行ってくる。気をつけてな。アスナたちはどうしたんだ。ああ、部屋にいるんじゃないか。キリト、アスナはだいぶお前のことを心配していたぞ。もちろんキリトが悪いわけじゃないが、今日くらいは一緒にいてやった方がいいんじゃないか。まあそうだな。それじゃあ。おい、キリト。なんだクライン、早いな。早いなじゃねえっての。ホローエリアなんて転送先存在しねえぞ。ん、何言ってるんだクライン。俺はアクティベートした後確かに確認して。疑うんだったら一緒に来い。おいクライン、引っ張るなよ。こりゃもう一波乱あるかもな。ホローエリア管理区、間違ってないよな。なあ、ちゃんと合ってる。転移、ホローエリア管理区。ねえ、本当だ、おかしいな。だろう。
キリトがいい加減なこと言うとは思わないけどよ。クライン、ちょっとどいてくれ。テイン、ホローエリア管理区。来られたぞ。フィリアはいないのか。どこかを探索しているのかな。しかし、どうしてクラインは。もしかしてこの文様と関係があるのか。とにかく戻ろう。ちゃんと言って来られたぞ。ああ、そうみたいだな。俺にもわからない。ちょっといろいろ試してみよう。帰ったか。遅かったな。ああ、いろいろと試してきた。結果はキリト以外のプレイヤーはホローエリアに転移できない。そして一緒に行けるのは一人だけ。一人だけか。厳しいな。それで満足に戦えるのか。向こうで知り合った女の子はソロでもなんとかなってるから無理ってことはなさそうだ。でもよ、これは公開できないな。ああ、無用の混乱を招くだけだろ。くぅ、せっかくお宝が目の前にあるってのによ。おい、霧の字、向こうへ行くときは俺のことも誘えよな。あ、なあ、努力するよ。キリトにそんな余裕があるか、怪しいもんだ。あれだけの女の子を相手にするんだぞ。Heck yeah. いつもこいつばっかり。向こうで何か分かったらクラインにも教えるから。絶対だぞ。男の約束だからな、キリト。Bros before codes。Okay. Oh. Kirito-kun. Oops. Yosh. And there's Leafa. And there's Asuna. And these are actually their alternate outfits. Also. Because when you bring the, data over from the PS Vita. Kirito-kun. I had a few of the alternate outfits for several of the characters. But, okay, now that we have regained control of the system, I think we're gonna go ahead and stop this video here before we start going after the next floor. And then we'll get into actual combat and stuff in the next one.And show you how the level designs are and everything else like that. Okay, so that is it for episode 2. The introduction part is finally over. And we will be back with episode 3 of Sword Art Online Hollow Fragment. And please like, comment, and subscribe. And we'll see you in the next episode. Kirito-kun! Goodbye.